性格は元気系おっとり系そりゃまあ穏やかな方がドンピシャじゃん。我らがなにわ男子道枝駿佑さんとスノーマン目黒蓮さんがダブル主演を務めるドラマ消えた初恋、その主題歌をそれぞれのグループが歌います。まあ、セミバラードなんですかね、ジャンル的には。まあ、誰か人が人に恋をした時になんか楽しいこともあるし、でも、まあ、切ない気持ちになる時もあるじゃないですか、恋してたら。なんかそういうような切ない部分がおしゃれにこう表現されてる楽曲だなと思って。もう一つはなにわ男子のデビュー曲ウブラブです。可愛らしい曲調になってるので、なんかこれも聴いてドラマの世界観になんかもっと入り込んでいただけたらいいなと思いました。エンディングのそのキュンキュンシーンの後とかに、なんか流れるとやっぱりちょっとテンションが上がるんじゃないかなと思います。だからどういったタイミングでかかるのかが毎回楽しみですね。はい。